兄貴。なんだケスケ。バトルの相手はモンスターマシンだぜ。大丈夫なのか。見てみろ。重い車体を排気量が大きいだけのエンジンで振り回す。くだらない車だ。心配するな。確かにな。俺はむしろ軽い車で攻める。それが今回の勝利の方程式だ。なるほど。よし、車を用意するか。どっこいしょと。で、おい兄貴、そいつで峠を攻めるつもりか。俺のニューマシンだ。ニューマシンって三輪車だろ。ああ。自動車はどうしたんだよ。免停になった。なるなよ。スピード違反でもしたのか。駐禁切られた。駐禁かよ。だから今日はニューマシンというわけだ。自信満々に言われてもな。何を言っている。三輪車にはバトルの上で有利なポイントがあるんだ。わからないのか。え、それは乗り物酔いしないということだ。またそれかよ。重要なことだ。胃の中の食べ物のギアがバックに入らずに済む。それはイニシャルゲーが出なくて済むってことか。そうだ、ゲーだ。っていうか、いい加減乗り物酔いぐらい直せよ。あれは不治の病、そう簡単には治らん。だが見ろ、三輪車ならどんなに乗り回しても乗り物酔いしな、うん、思いっきり酔ってるじゃん。こんなこともあろうかと一応エチケット袋は装備してある。やっぱり走り屋に向いてないんじゃないか兄貴。そんなことはない。酔う前に峠を降りたい、その気持ちが俺に最速理論を見出させたんだ。三輪車に最速も減ったくれもないだろう。せめて自転車に。自転車だと。なんだよ。自転車はダメだ、乗れないからな。威張ることじゃねえだろ。うわっ、バトル開始だ。スタートと同時に背中を押してくれ。坂を一気に下る。分かった。3、2、1。いくぞ兄貴。来い。ごめん。どうだこの速度。これぞ最速理論。気持ち悪い。誰か止めてくれ。そういえば三輪車ってブレーキがねえ。止めて。兄貴、そのまま行くと崖だ。何